そして今日、引き離されていた肉体までもが一つになった。私は大連行きの飛行機に乗り込むための連絡通路を歩いていた。韓国は明日から旧正月休みの3連休となる。この飛行機に乗って丸1時間もすればモホさんと会える。そう思うと仕事終わりの夜8時前とはいえ足取りは軽かった。韓国インチョンから大連行きの飛行機に乗るのはもう3度目ぐらいだと思うのだが、その度になぜか優越感のようなものを感じるのだった。それは周りを見渡してもほとんど韓国人か中国人しかいない中で、日本人である自分がここにいるんだという何とも面白い感覚である。実際のところ他人に誇れるほどの語学力はないのだが、中国語も韓国語も一人で行動するにはそんなに困ることはないレベルで理解できている。それがまた自分への優越感を増大させる。飛行機は離陸態勢に入り一気に加速する。ふわっと体が浮き上がる感覚があり、しばらくは機体が上向きで私たちの体は背もたれに押し付けられた。私は中国工場駐在が決まって成田から大連行きの飛行機に乗った時のことを思い出していた。あの時乗った中国北方航空の私の座席はリクライニングが壊れていて背中を寄りかからせることもできなかったのだ。あの日、僕の人生の第二章が始まったという気持ちだった。中国という自分にとって未知なことが多い世界へ向かっていくワクワクした気持ちだった。そして今日も同じようにワクワクした感情で溢れてはいるが、あの時と違うことは中国に愛する女性がいるということ。中国に着けばその愛している女性が待っていてくれるということだろう。私は特にやることもないので目をつぶって座っていたが、眠りにつくことはないまま大連まで到着した。飛行機から降りると冬らしい何とも言えない空気感に大連に着いたことを実感していた。荷物を引き取り歩いていくと、出口にはモーさんが迎えに来てくれていた。彼女は私を見つけると少し照れるようににっこりと笑った。疲れてない？モーさんは仕事終わりにそのまま飛行機に乗って移動してきた私を気遣ってくれた。私はとぼけた顔をしてすごく疲れたと言い、モーさんにいたわってもらわないとと笑いながら続けた。我々二人が歩いて行こうとすると、多くの男たちが声をかけてくる。チュードチャー、チュードチャー、タクシー、タクシー。我々は徒歩で2分のところのホテルに泊まるわけで、車なんて必要とはしていない。さすがモーさん、さっきまでほころんでいた顔がキリッと厳しい顔になり、両手でシッシッとばかりに追い払い、寄ってくる男どもを跳ね裂けながら前に進んでいく。頼もしい限りである。二人は歩いてホテルを目指した。こうしてモーさんと二人きりになるのは初デートで、初めて手をつなぎ、初めて抱きしめ、初めてキスをしたあの日以来だ。考えてみたら二人きりで過ごした時間はものすごく少ないのに、なぜかモーさんとはずっと前から長いこと付き合っている感覚がある。それは日数的な期間もそうだし、気持ち的なつながりの深さにおいてもだ。もう時間は夜の9時前となっている。二人で静かなホテルのロビーでチェックインをしてエレベーターに乗り込む。二人はあの初デートの日を思い出したかのように、エレベーターが閉じるとどちらからともなくキスをした。ただあの日と違うことは、エレベーターが開いてもそれがお別れの合図ではないという安心感であった。二人でエレベーターを降り、静かなホテルの廊下を二人で歩く。引きずっているスーツケースも廊下に絨毯が敷いてあるので音がしない。
ドアにカードを差し込むとピピッと小さく音がしてドアを開ける。二人が部屋に入り、ドアが閉まる音が鳴り響くと、そこは二人だけの空間となる。あの初デート以来、いや、もしかしたらそれ以前から、二人の心は常に寄り添って生きてきた。常に相手のことを思い、頼り、支え生きてきた。そして今日、引き離されていた肉体までもが一つになった。朝の明るい日差しがカーテンの隙間から差し込む。おはよう。私がモーさんに声をかけると、彼女は明るい中で顔を見られていることが恥ずかしいかのようにはにかみながらこくりとうなずいた。二人は身支度をある程度済ませると部屋を出て朝食会場に向かった。私は手をつないで彼女のぬくもりを感じながら歩けることが何よりも嬉しかった。ただ反面、こんな幸せを感じることができるのはあと数日間だけで、魔法が解ければまた遠く離れ離れになってしまうんだろうという寂しさも拭いきれなかった。バイキング形式のホテルの朝食、それぞれが食べたいものをお皿に取り、向かい合わせで座った。モンさん、二人で食事するのこれが初めてですね。私がモンさんにそう言った。考えてみれば、今まで二人きりで食事に出ることなんかなかった。そもそも前回会った時が初デートなわけだし、二人きりで会ってないのだから当然ではあるのだが。確かに我々は普通のカップルとはちょっと違うところがあるのかもしれない。一般的にはデートを重ねていきながら愛を育てていくものなのだろうが、二人の場合は、それから長距離バスに乗ってモーさんの地元へと向かった。モーさん、ご両親は今回の私の訪問をどう思っているんだろうね。もちろん喜んでるわよ、とモーさんは答えた。モーさんのご両親とは中国工場に駐在していた時に何度も会っているし、家に招かれて水餃子をご馳走になったりはしていたが、その頃はあくまで同じ職場で働く日本人としてだったわけだし、今回は旧正月の休みの日にわざわざ韓国から来ているわけだ。可愛い娘が男を連れてくるわけだから、特にお父さんなんかは複雑な思いもあることだろう。しかも日本人の男がのこのこと家を訪れるわけだ。嫌悪感などはないのか心配だった。モーさんの話によると、つい先日もお父さん自身が気に入った男性を紹介してきたそうだ。もちろんその男性自身もモーさんのことを気に入っているからこそそういう話になったみたいなのだが、その際にはっきりと意中の人がいることを言ったそうだ。モーさんがモテることは重々承知している。大きなバラの花束を持って家を訪ねてくる男性がいたり、モーさんが自転車免許を取るために教習所に通えば、そこの教官や一緒に学んでいた生徒などから熱心なアプローチを受けたなどという話はいろいろと耳にしていた。そんなモテモテの彼女が今の段階においては私を選んでくれているというのは、偶然というべきか奇跡というべきか、縁というのは不思議なものだ。そしてとうとうモーさんの家に到着した。私はニンハオと挨拶すると、モーさんのお父さんもお母さんも、ファインファイン、ようこそようこそと笑顔で迎えてくれ、私は不安だった心が少し和らいだ。ご両親の他にもモーさんのお姉さん夫婦、そしてその娘のバオバオちゃんがいた。旧正月という中国人にとって最大のイベントであり、家族一同が集まる大事な休暇に私がお邪魔するわけだ。私は少し居心地の悪さも感じながら、日本語が話せるモーさんだけが唯一の頼りであり、まるで金魚の糞のようにモーさんの行くところ行くところについていくのであった。